みたいな。で、乗り物降りました。で、もう一回乗りたいみたいな風に思ったら、そのまま降りた瞬間、もう一回乗れるってやばくないですか？こんだけみたいな。確かにビップにも過ぎるだろうみたいな。それがね、できちゃったんですね。だから3回乗るみたいな、できるんですよ。そう、まあ別になんかね、まあ僕はそんな、1回乗れば十分みたいな感じなんですけど、もう1回乗りたいみたいになったら、コンシェルジュの人も、あ、いいですよみたいな。みたいな。もう1回みたいな。連チャンでいいんですよ。まあでもそれはそうですよね。待ち時間ゼロで通してくれるそもそも仕組みだから、もう1回、2回目乗りたいです。あ、いいですよ。あ、このままどうぞみたいな。いやーみたいな感じでしたね。いやーだからもう